じゃあ化石を探すか。キャンプに今日は人は来てないね。化石探そう。はっ、花すげえな、ここ。なんか雑草増えてない？今日6月1日だよね。2日か。2日だよね。はっ、これ何？ん、これは、あ、私やつだ。カメムシを捕まえたら臭い。貸さなくていいんだよ。でもカメムシとかな、小学生時代服についてるの知ってたよね。うわ、くせえと思ったらカメムシだったみたいな。懐かしい。ハニワだ。ベーサニワ、ベーサニワか。置いてみようぜ。この辺家具ないからね。ベーサニワ、目つき悪くない？それもないか。どっかそれですかね。で、あそこにも穴があるね。さっき今日まだ2個しか取ってないからね。かぶった。変な拾っとこう。あ、こっちじゃない。あ、ハニワだ、また。フゴハニワ。フゴ。フゴハニワ。埋めてみるか。ハニワ多いな、雨だったら。聞こえない。豚の半、豚っ端だけど聞こえないよ。なんだ、2個ともハニワだったか。化石どこだろう。化石見つけて、スネキッチンのとこ、あ、そうなの、それちゃった。ツネキッチンのとこ行こうか。来たんでしょ、ツネキッチン。よいしょ、スコープ。何は、何はじゃねえや、化石。普通に間違えちゃった。で、チョコの辺も、あ、埋蔵金が。ツネキッチン来たよね。センベルを出した。センベルをお伝えしまう。化石ここにはないかな。ないね。じゃあスネキッチンのとこ行くか。よし、もう手がかりの彫刻に手物を入れやつやって、あれか。よっしゃ、よっしゃーいとけんでしょ、どうせ。あ、どうもどうも、よっしゃーい。いやー、お客さん、また聞こえたんですね。さあ、どうぞ。コントン、当然の道下ばかりですよ。道の岡本は、お客さん、手掛けでお願いしますんで、できるだけ見てくださいね。いくつ見ていくか、これ何。いや、お客さん、今日、道の話ですか。アカデミックの映画。よし、キャッチビル。あ、これよく見るやつだ。よく見るやつだ、これ。これ本物じゃない？これ。これよく見るやつ。これそうじゃないの？これ違う、絶対。面白い目が。幻の一品。これ違うじゃん、面白くても。どうだ？不気味だな。違う、絶対違う。これ違う。これ違う。もう美術とか中学生の頃とかなったけど、もう忘れちゃってるよね、美術品とかも。博物館とか行ったけどさ、美術館とか。もう覚えてないよ。これでかいな。どう？真ん中の子こっち見てんな。ちょっと怖いの、これも。怖いなぁ。怖い美術品だなぁ。頑張ります。はい、モナリザだ。とてもいい映画見つけたと思った。空前絶後の超絶ドットの大サービス、イエーイ、ジャスティス。
どうも、馬です、ここでお詫びがあります。さっきの大声出したせいでちょっとキャプチャーボードがキャプチャーソフトがエラーが起きて、ここから私の声がすごい乱れてるんで、ここからは後付けの実況プレイになります。申し訳ありません。本当聞き取れないくらいの雑音というか音声乱れなので後付けします。申し訳ありませんでした。ごめんなさい。すいません。ではどうぞ。モナイズだね。どうしようかな。どうしようかなって言っても後付け実況なんだけど、一応僕の見てみますか。そう、トランプタワー子供の頃みんなやりましたよね。一度はトランプでこういうタワー作ってもなかなかうまくいけないんですよね。こういうのトランプタワーで、これがシンプルなソファー。これいいよね。これすごいいいと思う。シンプルなソファーは安い。買っちゃう。買います。はい、買っちゃいました。シンプルソファーで、どれを買うかな。やっぱこれだよね。アカデミックの右側、これいいんじゃないかなと思ったんですよ。で、買いました。これ買いました。アカデミックの右側、多分本物でしょ。見たことあるかね。最近見たことあるんですよ、これ。ありがとうございました。コンビニの店員より雑。もっとコンビニ店員だけどさ、もっと丁寧だったよ。でも札と化石探すかとは思ってましたね、こういう時は。で、花も多いなとも思ってましたね。登ってパンジーボックだなと思いつつ、ここでプースキーから採取した飲みを置こうとしてますね。飲みコレクターなんで、私も飲みコレクターなんでね。ここで採取しました。採取というか飾りました。で、何してんだっけ。あみか、そう、虫を捕まえようと。この虫珍しいんじゃないかなと思って捕まえようとしました。右を立ってたよね、これ。と思って、捕まえましたね。初めて捕まえたと思ったんだけど、前捕まえたみたいで、ウィットカーが目まぶしいということで、右を立ってたを捕まえました。で、化石を相変わらずしますね。右を立ってた捕まったね、と確認して、雑草も増えたなぁと、言ってると思います。本当音声の見たいがすごいんですよ。本当動画にできないとき何言ってるか聞き取れなくて、でもほぼ電子音みたいなそんな感じだったんで、ちょっととてもじゃないけどというか、とても消えるような状況じゃなかったんでね、後付け実況をさせていただいてます。ごめんなさい。化石ないなと思い、階段段差を見ます。で、一応こっちも見とこうということで見て、この魚魚影でかくないと思って釣りをします。でも多分どうせブラックバスでしょと思いながら釣りをするんですけども、ブラックバスくらいの大きさだもんね。でも6月になって魚の種類も変わったかと思って釣ったところ、なんとはい、こちら、うわ、黄金の魚っていう黄金の魚釣りました。こうやって確かドラドラこうやって釣れるのかということで、ドラドを捕まえました。とっとどーって言ってましたね、今年。多分伝説の魚だもんね、ドラド。で、また牛を捕まえようとしますね。で、上行っちゃうと。すごい勢いで飛んでいきましたね。で、一応シルビアさんの家の方の化石ないか見て、ないと。で、捕まえますでしょ。アースデカですね。これも高く売れたんじゃないかなと思って、アースデカ捕まえました。はい。本当、録画ミスで音声聞いたの辛いな。この回結構、いろいろあった回なんでね、ぜひ音声残したかったんだけど。で、コラップちゃんが、トイレ傭兵ごっこを続けていると。
で、これでプース圏を通過しまして、こっちもおかしくないか一応見たとんですけど、なかったですね。で、渋谷さんに足蹴落として 網で叩いちゃいました。さっきもその辺なかったかい？まあ、いっかよねー。まあ、しょ。うちは反応させるのが大好きでね。誰かが殺害された時なんか嬉しくて、コールしようになったよ。うちが好きな手紙みたいでさ、カブハナよりも食虫植物の方が似合うって、自分たちに言われたんだ。いやいや、みんなそう思ってたかね。そうだ、うちが好きだったこと、あんたがみんなに伝えてくれよ、ってことで。渋谷さんが花好きだそうなんでね。皆さん覚えてあげてください。で、さっき捕まえたカミムシと、ドアド、地蔵と、化石今日3つしか発掘しなかったんですけど、化石を鑑定してもらいに来ました。で、化石の鑑定。もう一個どっかにあったんだろうね。荷物がいっぱいあるんで、地蔵を持たないということで。まずは化石の鑑定。どうで？ふむふむ。なるほど。ほほー！フタバサウルスの尻尾、かぶいですね。血液化合物の左翼以外が出てほしいなと思ってたんですよ。血液化合物の右翼と胴体。それがまだ出てないんでね。それで言えば多分コンピューターなんじゃないかなと思ってますね、私は。ほほー！アウストラロピテクス。言いにくいですね。アウストラロピテクス。なんて？アウストラロピクテクス？だっけ？ 思い出せない。難しくて。で、最後の化石ですね。これも鑑定してもらおうと、渡しました。どうぞ。なるほど。ほほー！三葉虫。三葉虫は安いよね、多分。三葉虫多分安い。はい。で、これ、寄贈ですね。さっき捕まえたカメムシと、ドアドを寄贈しようと。で、カメムシ。臭いもんね、カメムシって。ヒッ、カメムシ。あ、いいえ、なんでありません。それでどうされます？廃棄する気分でしょうか？解説して。あ、来ますか。それでは、5本。カメムシは臭い匂いのなじみですね。ストーの口を突き刺して植物汁を吸います。さまざまなカメムシの熱が脳卒中と食べしもいため、外出がしていくことがほとんどです。私としては共通にも殺人で外出のですが、あ、いや、ダメです。本当、でも最近減ったよね、本当に。カメムシの生息数も。で、寄贈すると。ドアド、古田君なんか変わってリアクションするかな、驚いてくれるかなと思って、ドアド渡しました。ほ、これはドアドですね。よしきはドアドについてちょっと解説しましょうか。聞きまして。喜んで。ドアドはスペイン語で金色のという意味で、その通り黄金の体を持つ魚です。体がとっても大きくて、最大で 1.3 メートルくらいになります。多くの範囲で魚を取り、カエルとも捕まえてるのとか、すごいね。なんで食べるんだね。って言ってましたね。私が切られたら、逃げ切る自信がありません。ルータ君は食べられないと思うけど。はい、お願いします。間に合ってます。はい、ありがとう。で、カメムシを見に行こうと思います。カメムシはどこにいるのかなと探してますね。で、ここを見てみたら、間違えて探っちゃいました。おいでない。おいでた。ここにいるんですね、カメムシが。今見つけましたね。ミツバチ。半妙は話がいいのかなって言ってましたね、多分この時。踏むんじゃうよって言ってましたね。カマキリとカメムシ。匂いすごいだろうな、ここ。てっきり奥の展示室みたいなエリアにいるのかと思ってました。この辺もね、カブトムシとかクワガタとか来たら、ここに配置されると思うんで、早く捕まえたいですね。もう6月なんで多分、カブトムシとかも出んじゃないのかなと思いながら、後にしました。はい。で、風太くんが寝てるのを横目に見て、今度はドアドを見に、魚エリアへ。ドアどこかなと。これは何だっけと思って見てますね。ガーだっけって言ってましたね。チョウザメ。あれ、いないな。いないな。
あれ？あ、いた！どっか行っちゃった。って言ってましたね、多分。あ、いたいた。で、あ、いるね。あ、ここなんだ。やっとここに来たね。ドアと。いいね。かっこいいね、ドアと。黄金で。って言ってますね、多分。川エリアはここだけだもんね。あんま川魚いないのかな。さて、ここで、虫とか魚はどこで捕まったかなと思って生き物図鑑を見ました。虫は3分の1くらいかな。魚は結構捕まったんだね。魚も半分は捕まったのかな。マグロとか釣ってないからね。釣ったですね。6月になったんで、釣れる魚種類も変わってたもんでね。コンビニ目指して頑張りたいと思います。って言ってると思います。さあ、ちょっと、カフェで一息つくか。と、おっしゃってると思います。おっしゃって言ってると思います。誰かいるかな？誰かいるかなと思い、行ってみたら、なんと、誰もいませんでした。おはようマスター。いつもどうもマスさん。どうもどうも。マです。そうそう、コーヒー飲んだくなるかと思って。雨季節ですから。潰しましょうか。1分6秒で。よろしく。かしこまりました。今日はピジョンミルク入れてくれないんだねと思いながら待ってます。この味が最もきつい。80.34度。入れたてをどうぞ。またこの前と違うじゃんって言ってますね、ほんと。いただきます。ごくごく、ふはー。ててててん、あー、熱々のコーヒーが体に染み渡る。ありがとうマスター。美味しい一杯でした。ありがとうございました。で、帰ろうと思ったら動けない。羊さんかなと思ったらタヌキチが買いに来てましたね。私はマスターに挨拶。キシマスターは挨拶を交わせない。マスさん、おはよう。こうしてマスターがコーヒーを飲むようになって、しのぶがしのぶさす、充実してきてたもん。前、しでさんが来てましたもんね。テイクアウトコーヒー飲みたいですね、谷口は。どこに払った？コーヒーもらって。で、では、僕この辺で。マスターにも大したツーも、マスターには無視される。さあ、谷口。お昼休みかな。で、もう帰ると。僕も帰る、お家へ帰る、続かったですね。よし。残り時間何しようかなと言ってると思います。さてと、プー式水やあげてんの、母に。あれ？協力はね、プー。すいましても。うわぁ、とても匂いがする。博物館からコーヒーの匂いがここまでしてきてんだね、プー。俺の匂いじゃないの？俺の口の口臭じゃないの？口臭口伝じゃないの？ ですね。シルビアさん魚してる。どう？シルビアさん釣れてる？おい、ドアド釣ったよ。おい、ドアド釣ったけど君は？で、なんか釣れた？ドアド釣れた？ドアド釣れた？シルビアさん。って煽ってますね、ここは。それは覚えてるわ。はい。さてと、じゃあ化石とか虫を見に行きましょうかね。大学商店で。こんにちは。いらっしゃいませ。つぶし、買っとってくれ。買っとって。はい、お願いします。三葉虫、太さ、尻尾、アウストロピクテクス、ピテクス、ミオタテ派、アウスジャギ派。くらいかな。ビンで24,000ミリ。と、大地面200ミリと安かったですね。はい、ありがとうございました。帰ります。よーし。じゃあ、今回はこんなとこですかね。
って言ってんのかな。あのギターが穴に見えて化石かと思って見に行きました。で、こうやって買ったタクシーショッピングで買ったものも少しどうしようか見て、やっぱ見ましたね。キッズさんはまだ座ってると。うふ、たくさんに来てくれてありがとう、ダパンク。お話ししよう。そういえば、人半分にウニが止まってるのを聞いたわ。どうかしようよね、ダパンク。今日サムネイルが、悩むなーって言ったっすね。ネイキチのメーガにするか、ドアドにするか、タンキチにするか、なんでもですね。って言ってこと言ってます。というわけで今回はこの辺で終わりたいと思います。よければチャンネル登録、高評価、Twitter、Instagram のフォローお待ちしてます。よければ、また次回もよろしくお願いします。では、お疲れ様でした。ありがとうございました。バイバイ、またね、言ってます。では、ありがとうございました。お疲れ様でした。